まず最初から最初はですね、村田原告団長、4分ほどよろしくお願いします。皆様、今紹介されました村田です。コロナの緊急事態宣言下に関わらずですね、たくさんの本当にたくさんの方々に集まっていただいて本当にありがとうございます。もうちょうど2年前になりますよね。ちょうどこの運営が咲き始めたと横浜地裁で、私たち自身の判決を書き取りましたが、その後国議会等での方も控訴する、私たちも一部不満があって控訴するということで今高裁ので戦っているわけです。今回はちょうど5回目にあたります。多分全体の中の真ん中に差し掛かったところかなと思っております。私たちと同じように全国で30を超える、集団訴訟が進んでますけれども、先日の、報道でも ご存じのように、群馬訴訟について東京高裁がですね本当にひどい判決を、出しました。全く同じ証拠で同じ主張をしている、成合訴訟の、仙台高裁判決と、真逆の判決でありまして、私たち素人が判決要旨を読んでもですねこれは本当に法律家の文章なのかと思うようなまさに政治的な判断でした。群馬の方々も含めてですね、これから最高裁で、ひっくり返すというふうに頑張っていかないといと思います。ただ、このところはですね、本当にいやもう2時間話をした、みんな OK やな、この方は面接する判断が相次いでまして今ちょうど地方裁判所で7対7、高等裁判所で1対1という、まさに重大なところに差し掛かっているわけです。で私たち、この神奈川訴訟、とですね、京都、それに四国の愛媛訴訟などがですね、今、第二グループとして、この交際で戦っているわけです。こういうシビアな現実の中で、私たち第二グループの頑張りが、非常にますます重要になってきていると思います。私たちの弁護団は本当に緻密に証拠を積み上げて論理を組み立てて、戦ってますので必ずこの流れを、逆転させる力になるだろうというふうに信じています。この弁論でもですね、被害の現実を、分かりやすくですね弁護団が陳述していること、してくれることになっております。ぜひ大体傍聴にほとんどの人が入れるんじゃないかと思ってるんですけれども、法廷で、弁護団の、陳述と原告の方の陳述に耳を傾けていただきたいと思います。で、今日はコロナの影響もありまして、爪を作る報告集会は判決に終わりたいというようなお話ですので、ぜひ法廷に、注目していただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、村田博文、原告団長ありがとうございました。続きまして、弁護団の方から弁護団長、スイッチ弁護団長の方から一言お願いいたします。皆さん今日もどうもありがとうございます。お寒い中村田団長からもありましたが本当にお集まりいただきましていつも大変勇気づけていただいております。ありがとうございます。前回のこの時には、
その私たちの後、あの弁論の後にもう群馬の判決と千葉の判決が控えているということで、そのことに対してあのみんなで、まあ、大きな期待と、まあ、若干の不安を持って迎えたわけでございますが、皆さんご承知の通りの、1つ目の群馬ではあの何とも言い難い、本当に証拠にも基づかないような判決がなされてしまいました。また来週にはあの千葉の判決ございますので、そこはみんなで注視していきたいと思っておりますけれども、村田さんからもありましたけれども、この判決、あの私たちの部の担当部は違うんですけれども、東京高裁でこういった形の判決が下されたということで、本当にあの予断は許さないところと思いますけれども、判決が出たということはそこで裁判所の考え方というのが示されているんです。その部ではありますけど、そこをあの司祭に検討していくことによって、国の主張をほとんど丸呑みにしたようなところ、どこに、こちらが反論する余地があるのかということを、また司祭に検討してあの反論を積み上げていきたいと思います。大きな問題として、まずその予見か責任については、国の責任がないというところについては、予見可能性がないと、長期評価というあの皆さんもお聞きだと思いますけれども、それについて大変に不当に低い評価をしております。その点については、実は前回の我々の裁判では弁護団の方から詳細な現地事実をし、あれを聞いていただけているならば、それを否定するということはありえないというような論述をしていると思いますが、それでもまだ足りない部分があるかもしれないというところで、もう一度見直していきたいというふうに思っております。で、それともう一つ、結果回避可能性、要するに仮に予想したとしても防潮堤を積み上げることは間に合わないというようなことから、とても間に合わなかったんだと、対応できなかったというような判断が示されていますけれども、我々は防潮堤、その時間のかかる防潮堤だけを主張しているわけではありません。もちろんまだこれから新しく作る、もしくは現在動いている原発を止めるというのであれば、確かに完璧なのは十分な防潮堤を築いて水が入らないようにすることだと思いますけれども、そうでなくても、水密化、あるいはその重要な機材を高いところに上げて水がかぶらないようにすると、そういったことは誰でも思いつくことではないかと思います。そういった手段をすれば間に合う可能性が十分にあったのに、完璧にするためには時間がないということで何もしないというのは、それは全くその責任を放棄したものであるというふうに考えております。ですので我々としては、その点もまた本日も書面を出しますが、続けて明確にしていきたいと思います。ちょっと本日は弁護団からの意見陳述としては、村田団長からもありましたが、主として区域外から避難された方々の損害の実態について、報告をするという主張をするという予定にしております。ご承知の通り、横浜地裁の判決、あの損害について一定程度、増額された部分もあるのですけれども、避難車両というところについては大変特異な考え方をしておりまして、その避難をする経過の中でのご苦労といったところしか見てくれていないんですけれども、またこう先日の報道で、その震災から10年ということで、震災関連死ということで、8年1年でも福島の方その中には、その避難生活を続けることのストレスと、私の詳細は確認できてないんですけど、そういったことがもちろんあるものだと思います。そうしますと、その避難を継続するということの任意の支援をしながら、なくてもですね、皆さんが追っていらっしゃるというのが非常に評価されることになるというふうに思っております。それと区域外の方について、各地の判決でよくどこに居住するかということについての自己決定権の侵害であるということがありますけれども、自己決定権、ここに住みたいのに住めなかったという一括性的なもので、一つのことではなくてですね、今まで継続してきた生活自体が保存されていると、それは指定された区域内の方と同じなんだということを、またこれも主張していくということで、本日この点についても山口副団長の方から法廷で陳述する予定になっておりますので、法廷に入れた方はですね、どうぞ聞いてまたいただけたらというふうに思います。そういう形で今後も主張を続けてまいりますので、どうぞ皆さん、今後もよろしくお願いいたします。本日もどうもありがとうございます。
スイチ、弁護団長からのお話でした。分かりやすく、説得力のある、おそらくあの弁護団の、今日、論説があるんじゃないかと思っております。ですね、今回先ほど ある方が、人数を数えてくれまして55名の方が支援で今回集まってきてくれています。で神奈川の訴訟なんですけども、全国で、訴訟が展開されてまして、ここからですね、千葉の訴訟、群馬の訴訟、それを支援する会でずっと活動されている方二方にちょっと、順番にお話していただきたいと思っています。まず千葉訴訟支援する会、山本さん、よろしくお願いいたします。ご紹介いただきました山本と申します。よろしくお願いします。いよいよ千葉訴訟は来週の金曜日午後3時から判決が出ます。それを先立って1時40分から集会がありますので、行くための事前集会と判決、そしてそれが終わってから日比谷図書館にあるコンベンションセンターで報告集会があります。ぜひとももご参加ください。昨年の9月30日群馬ではとても良い、ごめんなさい、なりわいではとても良い判決が出ました。その後1月21日に群馬の判決が受け、国の責任はないんだというような非常に判決でした。その内容はね、本当にこう、なりわいが国の責任がないってこと、責任があるってことをね、きちんと責任に対して断罪しました。それに対して群馬の方では本当にひどい判決というのは、本来あってはならないね、もともと文科省が作った地震調査推進本部から出した地震と津波に対する警告があったにもかかわらず、で群馬の判決裁判官が言ったのはね、土木学会を持ってきたのね。土木学会というのは東電も入っている電気事業団合会から株主としてかけてある組織である土木学会、土木学会をね頼ってするってことは非常におかしい。まるで国と東電は対する一人の内容を国はそのまま引用する、そうしたいわゆる忖度判決と言いますけども、僕はこれは裁判官が国におもねる、提灯持ちの判決じゃないかということを僕は思ってます。このような判決は本当に許せない。で千葉でもこれは随分いろいろ考えてきましたけども、ぜひともこの判決を書きたいと書きたいと思います。よろしくご支援ください。はい、山本さんありがとうございました。千葉訴訟を支援する会の山本さんでした。続きまして、群馬の訴訟を支援する会、大橋さん、お願いします。はい、どうも群馬支援する会の大橋です。本当に皆さんにはこの間大きなご支援をいただきまして本当にありがとうございます。皆さんの、期待に応えられないというか、本当に先ほど来話されてますように、もう裁判所が最初からもうこの国の責任はなしというようなことをどうやって理屈づけるかということを考えたような内容だと思います。でこの問題点については、スイチ先生が詳しく話されましたし、今山本さんも言いました。で一点だけ言いたいのは、この長期評価を出した地震研究推進本部というのがどういう団体かという、山本さんが先ほどおっしゃいましたけど、1995年の阪神・淡路大震災、あれの教訓に基づいて国が今後防災の対策となる中心的な組織を作んなきゃいけないということで、なんとか地震防災対策特別処置法という法律に基づいて文科省の中に作ったそういう組織なんです。だから静岡地裁で最新の提言に基づいてやっていくということを決めたんですよね。
神奈川の戦いでは十分いろいろ吟味して、いろんな署名を次から次へと出して、非常に心強い法廷の中での戦いをやっています。ぜひ皆さん、こうした戦いを連帯して、で私たちも今、成り笑い、そして群馬、千葉、この3つの弁護団が今一緒になって、今後の戦いをどうしようかということを今検討しています。で群馬では67人の原告が上告するということで決意しました。2週間の間で非常に大変だったんですけど、でこの後また東電が上告した後、大訴がどうなるかということで、より一層原告が増えると思います。どうか皆さんの最高裁の戦い、そして皆さんの戦い、両方大変だと思いますが、引き続き皆さんのご支援をお願いしたいと思います。それでこの黄色いのチラシ、群馬の判決書いてありますので、もしお手元に何かと言いましたら、お渡ししたいと思いますので、こちらに申し出てください。どうもありがとうございました。群馬訴訟を支援する会の大橋さんでした。ありがとうございます。今実は駆けつけていただきました、もう一方、首都圏支援連絡会の吉川さん、いらっしゃいます。あ、よろしくお願いいたします。東京高裁第5回の弁論期日にお集まりの神奈川訴訟関係多くの皆さん、ご苦労様です。ここのところコロナとオリンピックに話が集中しておりますけれども、いわゆる10年目を3月11日に控えたですね、原発問題を忘れられては困りますし、それを含めてですね、裁判闘争プラス国民世論をですね、まだまだ原発は終わってはいないし、被害や損害についての拡大補償も確定してないし、責任の追及に至ってはですね、裁判でもここのところ国を免罪する方向の流れが強まっているという状況を多くの国民諸階層に訴えてですね、我々の取り組みを強化しなければならないんではないでしょうか。神奈川の場合もコロナの影響もあって期日がだいぶ伸びたりしながら来ておりますけれども、だんだんこの戦いの山場にですね、近づいてきていることは間違いありません。いわゆる仙台高裁 3.12 の避難者訴訟の問題、あるいは 9.30 なりわい訴訟の最高裁、高裁判決、こういう中で前進的な素晴らしい方向を勝ち取りながらも、これからいわゆる東京高裁の戦いについて言えばですね、まだまだ厳しい現状が横たわっているのも現実でございます。そういう面では東京の先だっての群馬の判決、あるいはこれから出る千葉の判決も含めてですけれども、我々はですね、本当に腹をくくって頑張り抜かなきゃいけない。その点では神奈川を含めたこれから戦っている今戦っている高裁地裁の訴訟がですね、一つ一つ確実に勝っていかなければならないし、その動向を最高裁がちゃんとチェックしていると言いましょうか、見届けていることだけは間違いありませんだけに、我々に課せられたらやるべきことは何でもやってですね、法廷での戦いに勝利をし、法廷外の世論を我々の側に引きつける取り組みをしようではございませんか。3月2日から予定をされていた県民ホールでのイベントもやむなく8月に延期されたと伺っておりますけれども、私たちは国民世論にですね、我々の現状をどれだけ広く訴え、我々の側に引きつけるかということは大きな課題だと思いますので、私たちも皆さんと力を合わせてですね、こうした方向で頑張っていきたいと思います。共に頑張りましょう。ご苦労様です。首都圏支援連絡会の吉川さんからの方から、覚悟をね、しなくちゃいけないっていうね、強い言葉をいただいたと思います。今たまたま、
日本と原発っていうね、皆さん映画見たと思いますが、河合弁護士が来られてるので一言いただきたいと思います。よろしく。福島原発神奈川訴訟の原告および支援者の方々、弁護士の河合でございます。映画監督もやっております。私が最近本当に強く感じることは、この損害賠償請求の戦いと原発差し止めの訴訟とは、日本から原発をなくしていくための戦いの両輪だということです。原発損害賠償系と差し止め系とか分かれていてはダメです。で、僕はそういう意味でですね、この福島原発事故による損害賠償請求を勝ち抜くこと、そしていかにいい加減な原発の運転をやっていたか、でそれは今もほとんど変わってないんだぞと、新規制基準があったって、基本的には変わってないんだぞということを裁判所に分からせること、それから世論に分からせることで、それが大事 でこの被害の切実さ、深刻さをきちんと訴えていくことがですね、怖いね、原発なんかやめようねということにつながるんです。でまた逆に、よく言う、僕は例えて言うんですけど、原発の損害賠償は十分にしてもらったと、しかし原発はバンバン動いているという状態は私たちが決して望む状態じゃないですよね。やっぱりその戦いを通じて、損害もきちんと賠償させるとともに、日本中の原発を全部廃炉に織り込んでいく、その戦いの一環なんだということをですね、確認し合いたいと思います。私は主に差し止め系をやっております。でも飯舘村の ADR で大変苦労もしました。もう東京電力はですね、もうなるべくお金出したくない、もう少しでもケチりたい、そして、なんとか、会社を再建したいという、もう非常に露骨なですね、作戦に出てきています。しかしそれを許してはですね、それを許すということはどういうことかというと、十分な損害賠償をしないということなんですね。だから十分な損害補填、損害賠償をすることと、自分たちの会社がなんとか生き残ることと、両天秤にかけて生き残ることの方が重要だと、だから損害賠償額はなるべく減らしていこうという、そういう姿勢がはっきりしています。もう当初の恐れ入ったという姿勢はなくてですね、なんか偉そうにあれもダメこれもダメっていう、そういう状況が続いて、それをですね、やはりその脱原発の戦いと損害賠償の戦いと両輪をきちんと組み合わせることによって、損害の賠償もしっかりやらせる、そして日本から原発を全部なくして安全でみんなが楽しく暮らせる社会を作る戦いを力を合わせてやっていこうではありませんか。ありがとうございました。頑張ってください。ありがとうございました。河合弁護士でした。ですね、判決はね、水平展開するんだっていうのをね、日本と原発の中でお話しされてましたけども、仙台高裁の判決がなぜか東京高裁では水平展開しなかったというですね、現実を前にしながら、これからね、戦っていかなきゃいけないということだと思います。ですね、次はあと西小屋さん、それとも一言久保先生の方からもらいましょうか。時間まだあるでしょ、35分、5分、あと5分。じゃあ西小屋さんいいですか、閉めてください。はい、でね、閉める前にちょっと、どうやら今日は全員たくさんの支援の方が集まったようで、全員が入りきることができない感じに今なりつつあります。で、おそらく数人ぐらいは出ちゃうのかもしれないと思うんですが、その方たちはここにもしよかったら残ってください。お茶でもするような人たちもいますので、もしよろしければ、その後のですね、裁判終わった後のお話聞くための時間をもし潰すとすれば、何人かここで残りますので、そのまま残ってください。じゃあ最後に、支援する会の方の、共同代表、西久さんの方から一言。河合先生、大変力強いお話をいただいて、実はね、私今
河合先生の話と同じようなことをね皆さんに言いたいと思っていたのに全部河合先生に喋られてしまいましております。コロナの、大変脅威の中で、これだけたくさん集まっていただいて、私今日はねスタッフしかいないだろうと、スタッフも傍聴に入れるなと思っておりましたら、こんなにたくさん集まっていただいて、もう心からお礼を申し上げます。今河合先生の話もにもありましたけれども、裁判所の中で、戦っていただくと同時に、裁判所の外で私たちもやっぱり戦っていかなければいけないと思いまして、神奈川におきましては3月の、事故10年目を10年目の、行事として福島原発事故10年、これを、振り返り、そして私たちは一体どこへ向かうのかというのをですね、横浜駅の真ん中で、横浜駅の真ん中はおかしいですね、横浜の真ん中の駅の近くで、6日間にわたり展示と講演を2つ、同時に行うことになっておりましたが、大変残念なことに、コロナのために会場が使えなくなりました。そこで、やむなく8月に日の出をする予定でおります。ありがとう、はい。皆様のお手元に、ございます、チラシに、書いてありますので、8月までどうぞお待ちいただければと思います。もう素晴らしいお話を河合先生がしていただいたので、まあ、私がごちゃごちゃ言うことはもうないのですけれども、時間まだある1分、はい。3.11 の前、私たちは人類と共存がとてもできない原発というものを社会全体も、それから私自身もやっぱり見過ごしてしまった。で、事故が起きた。じゃあ事故後10年間何かが社会の構図が変わったのか、そう思って考えましたが、何もあまり変わっておりません。原子力規制委員会がさらに、厳しい、科学的な、技術的な規制を、かければ福島みたいな事故は起こらないだろうということで再稼働が、進められております。そして6割の人たちが原発は嫌だと言いながら、政局も動かず、選挙の争点にもなっておりません。社会の構図はあまり変わっていないというふうに思われます。そこで私たちは、このチラシ大変よくできておりますので、これを読んでいただければ、メッセージが伝わると思いますけれども、こういう企画をいたしました。大きな柱は3つございます。ぜひ8月に、忍びいたしますが、開催いたしますので、皆さんぜひ、引き続きよろしくお願いいたします。はい、ではこれから皆さん裁判所の中に入って並ぶんですよね。はい、並びますので、先頭は誰？はい、先頭今手を挙げている水沢さんに続いて皆さん入っていってください。ごめんなさいね、時間が、加谷さんが入っちゃったので、はい、